ボイストレーナーの鶴さんです。皆さんいかがお過ごしでしょうか。今回の動画はですね、花ドロップミュージックビデオ、こちらを見て歌声分析をしていきたいと思います。鶴さんのボーカルルーム。さあ今回はですね、今一番話題のガールズグループと言っていいのではないでしょうか。ノーノーガールズっていうオーディション番組からデビューしたガールズグループ花ということでですね、僕も気になってはいたんですけれども、なかなか終えていなかったんですよね。そして今回はですね、初見ということで歌声分析をしたわけですけれども、いやー本当にすごいですね。もうね、気づいてる方いると思うんですけど、僕なんか汗かいちゃってるじゃないですか。オープニングトークはですね、僕歌声分析が終わってから撮るようにしてるんですよ。で今ちょうど花のドロップのですね、歌声分析動画を撮影し終わった後なんですけれども、いや本当にね、歌声を聞いてテンションがものすごく上がってしまうぐらいの魅力がですね伝わってきてね、思わずね汗をかいてしまいましたもうそういった感じで本当にすごい歌声が詰まっていたと思います。そういった部分をどこよりも丁寧に、そして細かくをテーマに歌声分析しておりますので、ぜひ動画の最後までお付き合いよろしくお願いします。鶴さんのボーカルルーム、こちらのチャンネルは私鶴さんが現在気になっているアーティストの魅力をボイストレーナー目線で伝えるリアクション動画と歌声分析動画をメインで公開しているチャンネルです。今の話を聞いて気になった方はぜひチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それでは早速、花ドロップ歌声分析 GO！ うわー、いい声だね。今の子はももかさんですよね。ももかさんは知ってるんですよね。違うオーディションにですね参加していた番組を僕は見ていてですね、そこでめちゃくちゃいい声だなって思ってたんですけど、やっぱりいい声ですよね。女性だったらこの音域ってめちゃくちゃ低い音域なんですよね。低音域っていうか。でもももかさんの声ってこの低音域でものすごく魅力が発揮される声だと思うんですよね。でどういう風な声の成分を含んだ歌声かっていうと、歌では声を響かせる代表的なポイントが3つあります。肺の中の胸腔共鳴、口の中の口腔共鳴、そして鼻の中の鼻腔共鳴、この3つです。それぞれ役割がありまして、肺の中の空間はですね、声の太さだったり声の厚さ、聞いていて安心できるような雰囲気っていうかね、そして口の中が言葉をクリアに聞かせる成分、そして口の大きさによっては声量のコントロールまでつなげることのできるポイント、そして鼻がですね声の音色をコントロールする、そして高い声を出す時のアプローチを作り出すポイントでもあるんですけど、ももかさんの声はですねしっかりと肺の中の空間を響かせて、で声の音色をですね鼻で作ってるんです。胸と鼻、この2つをですね中心にした歌声かなっていうふうに思います。もう一回聞いてみましょう。かっこいい。そして全体的に音を切るテクニック、スタッカート、こちらも使っていますね。音を切ることによって音を切った後の音がですねアクセントって言われる強い音に変化します。このアクセントが生まれることによってこのかっこいい躍動感までつながってるんですよね。めちゃくちゃいいですね。次いきますよ。いいね。英語の発音も素晴らしいですよね。やっぱり英語の発音ってなってくると子音の扱い方がすごい重要になってきます。でその子音のですね発音の仕方が上手くなればなるほど歌声がですね曲に乗っていくんですよね。もう一回発音の部分注目して聞いてみましょう。いきますよ。日本語の部分も英語っぽい子音の発音で歌ってますよね。超かっこいいです。次いきますよ。
うわいい声。うわ一回止めますよ。ものすごい可愛らしい声ですね。今回ね初見なのでメンバーのね一人一人の名前の方がまだねわからない状態なんですけれども、ぜひねコメントで教えていただけたらなというふうに思います。すごく可愛い声なのに色気もものすごい声ですよね。うわすごいですね。この声はどういう響き成分かというと、鼻の中の鼻腔共鳴、こちらを中心にですね歌声作りをしてるんだと思います。ものすごい声質のコントロールかなっていうふうに僕は思うんですけど、もう一回聞いてみましょう。すごいね。で全体的に声にうっすら息のこのこの音が混ざってますよね。これはですねウィスパーボイスっていうテクニックです。耳元で囁いてる雰囲気だったり、あと歌の雰囲気をね全体的にこうまろやかにするというか、優しい雰囲気を作るというか、そういったテクニックなんですけど、いやーすごい。次いきますよ。うわすごいね。今のタップの発音の仕方、もう語尾をズバッと切ってるんですよね。これぐらい鋭く音を切るからこそ、声だけ聞いてると一瞬時間が止まったんじゃないかっていう風な雰囲気すら感じますよね。めちゃくちゃ素晴らしいです。もう一回聞いてみましょう。うわかっこいい。もう序盤で心奪われてますよ、僕は。素晴らしすぎますよね。さすが今話題ナンバーワンのガールズグループですね。次いきますよ。わあ来た来た。かっこいいね。この声ですよ。僕が大好きなももかさんの声は。前のオーディションでは最初の方はねやっぱねこう自信がないっていう感じだったんですけれども、ある曲でですね一気に覚醒したんですよね。そこからどんどんオーディションランキングをですね伸ばしていって、もう上位に食い込むっていう風な、もう本当人気急上昇っていう感じのランキングの上がりスピードだったんですけど、もうこの声ですよ。最高ですね。このちょっとかすれてる感じがすごくかっこいいですよね。もう一回聞いてみましょう。で先ほどとは変わってですね、ここでちょっと声の成分が変わりました。何が変わったかっていうと、先ほどはですね胸腔共鳴が中心の声だったのに対して、ここでは口の中の口腔共鳴が中心の声になってます。フレーズ的にメロラップっぽい感じなので、おそらくなんですけど歌詞の世界観を 100% 伝えるために口の中の空間を中心にして言葉をクリアにして歌ったんじゃないかなっていうふうに思います。いや本当日本人離れした声かなっていうふうに思います。次いきますよ。いやシーンのアタック感も最高だしね。いやドロップのこの後の展開がですねすごく気になります。次いきますよ。うわすごいね。みんなすごい声だね。すごくアグレッシブでかっこいい声ですね。今の歌声もですね口の中の空間、口腔共鳴が中心になっていて、でも聞くとどことなく可愛らしさもあったりするじゃないですか。その辺をですね鼻で作ってるんですね。もう一回聞いてみましょう。なるほどね。英語の発音がものすごくネイティブなんですね。で、その発音の仕方を日本語でも継続して使ってる。これがおそらくかっこよさの一つの要因かなっていうふうに思います。いやー、すごい。本当にすごいですね。次いきますよ。もうね、ラップのメロラップか。メロラップのですね、リズムのノリがやばすぎて、
もう自然に体動いちゃいますもんね。皆さんもそうなんじゃないですか、きっと。いや、このリズム感は半端ないですよ。いやー、これは恐ろしいですね。すごいリズム感です。もう一回聞いてみましょう。本当やばい。本当にやばいですね。この方は日本生まれ日本育ちですかっていう風にね、思ってしまうぐらいの日本人離れしたリズム感だと思います。いやー、本当にすごい。何回言うんだって感じですけど。次いきますよ。うわ、いい声。いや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 、なんかね、みんなすごい。なんか今の声はすごくいい意味で独特の世界観がですね、凄まじいですよね。もう歌い出しの一言目の声を聞いた瞬間からもうね、やばい、すごいって思って、もう鳥肌がね、やばいんですよ、今。で、声の成分の中心はですね、鼻ですね。すごく可愛らしくて美しい歌声。で、地声と裏声の切り替わりとかもね、すごく色気があるし、最高の声ですね。もう一回聞いてみましょう。なんかみんな日本人離れしてますね。でも今のすごく発音がなんか日本の方っぽくないかなって思ったんですけど、気のせいですか、僕の。どうなんだろう。ぜひ詳しい方教えてください、コメントで。独特な日本とは違うような雰囲気がする発音の仕方がすごい独特な世界観をね、持ってるかなっていうふうに思うんですけど、見当外れなこと言ってたらごめんなさい。次いきますよ。かっこいい。やばいね。このドロップがグループが結成されてから初めてリリースした楽曲なんですよね。これが最初の曲って本当にクオリティが高すぎますよね。で、個人的には英詞が多いのがすごく嬉しいです。僕昔は邦楽聴かないでずっと洋楽ばっかり聴いていたぐらい英詞の雰囲気が大好きなんですよね。だからね、めちゃくちゃ嬉しいし、すごいかっこいいと思います。もう一回聞いてみましょう。可愛いしね。めちゃくちゃ可愛いしね。歌もすごいし。いやー、これは一瞬でファンになっちゃいますね。最高ですね、花。次いきますよ。わ、可愛い。めちゃくちゃ可愛いのに声がめちゃくちゃ大人っぽいんですよね。なんかね、ちょっとお茶目なシーンありましたよね、表情がね。ただ声がめちゃくちゃ大人。このギャップがね、すごく魅力を感じます、僕は。で、大人っぽい声の成分っていうのは胸で作られることが多いです。それプラス、喉の空間をですね、ちょっと広めに作ってるかな。あくびの時の喉の状態を少しだけ使ってるっていうか。もう一回聞いてみましょう。かっこいいね。あ、低音域だから喉の空間をちょっと広めにして歌ってんのかな。低い声って喉の空間を広く取ると出しやすかったりするんですよね。もしかするとそれもあって喉の空間を少しだけあくびの状態にしてるのかもしれないですね。次いきますよ。いやー、魅力大爆発ですね。もうね、本当にね、いろんな人に勧めたいって思います。この段階で。まだね、半分ぐらいしか来てないんですけど、もうね、好きになっちゃいましたね、花。もう一回聞いてみましょう。かわいい。めちゃくちゃかわいいですね。今の方、僕好きです。なんか雰囲気がね、すごく好きですね。すいません。なんかね、個人的な好みの話をしてしまって。次いきますよ。
わ、この子はさっき歌を歌ってた子ですね。ラップもいけるんですね。いやー、オールラウンダー。何でもできちゃうタイプの子ですね。で、低い音なんですけど、先ほど言った鼻の響き、こちらをキープしつつ、胸の響きをプラスしてます。なので、声に大人っぽさもあり、可愛さもあるっていう歌声になってますよね。そして全体的に息の音を混ぜたテクニック、ウィスパーボイスで囁いているような雰囲気を表現しているっていうポイント。もう一回聞いてみましょう。うんうん。やっぱりなんか発音が海外の人っぽい発音ですよね。どこの国出身の子なんだろうとか言って日本だったらすごく恥ずかしいんですけど、いや、この発音好きだな僕。次いきますよ。何がすごいって、このドロップっていう楽曲、ほぼ同じようなメロディー、同じようなラップのループ、繰り返しっていう感じじゃないですか。でもメンバーが変わった瞬間に同じメロディー、同じラップなのに雰囲気がガラッと変わるんですよね。なので同じフレーズが来たっていう風な感じがしないんですよ。そこがすごいなっていうふうに思って、歌だけでこの世界観っていうか、シーンの変化を表現してるんですよね。これができる歌い手、日本に果たしているのかなっていうレベルで僕はすごいって思います。もう表現力が神レベルですね。次いきますよ。いいね。個性的な歌声ですね。この声はですね、鼻中心なんですけど、喉の空間をですね、あえて少し狭くしてるんですよね。そうすることによって、若干潰れたような個性的な声質を作り出しています。で、こういう話を聞くと、それって喉声なんじゃないのっていうふうに思う方いるかもしれないんですけど、喉声とはまた違うんですよ。この喉の空間を少し狭くして声を出す発声法をソブって言います。主にクラシックだったりオペラ、そういった声楽って言われる分野の声の出し方っていうかね、なんですけど、似てるようで違うんですよね。喉声っていうのは喉にガチガチに力を入れて声を出すことを喉声って言うんですけど、今の方の声はですね、喉に力を入れてるわけじゃなくて、喉の空間を狭くしてるだけなので、喉声ではありません。すごくいい声。もう一回聞いてみましょう。すごいね。歌詞もね、一言一言はっきり聞き取れるし、しかも今の早いフレーズでですよ。すごいですよね。次いきますよ。ほらほら。全部言葉聞き取れますよね。ここまで言葉がクリアに聞き取れる、歌い手だったりラッパーって僕はね、ちゃんみなさんとスカイハイさんしか知らないです。もうそのぐらいすごいと思いますよ、僕は。もう一回聞いてみましょう。すごいね。この個性大爆発の歌声でここまではっきりと歌詞が聞き取れるものすごいラップ。この組み合わせはですね、やばすぎますよね。次いきますよ。すごく可愛らしい声ですよね。僕ね、この声も大好きなんですよ。で、全体的にすごく余裕のある雰囲気で歌ってるじゃないですか。これが心地いいですよね、聞いていて。もう一回聞いてみましょう。ほらほら。ほらほらほら。すごく心地いいですよね。で、ここでもウィスパーボイスを使ってるんですけど、声が6割、息が4割、このぐらいの割合かと思います。すごく空気感を感じて、この空気感がね、心地いい雰囲気を作り出している要因の一つかなっていうふうにも思うんですけど、最高ですね。次いきますよ。
いいね。こういい意味で全体的に強弱が少ない歌い方ですよね。僕はねここにすごい美学を感じるんですよ。あえて平坦に歌うことによって作り出すこの世界観ね、素晴らしいですよね。もう一回聞いてみましょう。いいね。で、英語の単語が出てくるところで少しだけ強い子音を入れてるんですよね。そこがこう一つのアクセントになってるっていうか、引っかかるポイントになってるっていうかね、こうゆったり聞いてるんだけど、おって思うところがポンポンって浮き出てきて、ここもねかっこいいですよね。次いきますよ。いいね。うわー、すごい可愛い声ですね。この声の成分はですね、鼻で作ってるんですけど、でも鼻だけじゃなくてやや鼻が強いっていう感じのバランスだと思います。胸の胸腔、口の口腔、鼻の鼻腔、ほぼまんべんなく使っていて、その中でも鼻に比重が向いている、こんな感じの歌声ですかね。もう一回聞いてみましょう。いいね。今度は逆にですね、少しだけ歌詞をはっきりと発音しないっていう風な歌い方をしてますよね。これがなんか舌足らずな感じがして、ものすごく僕はね、可愛いなっていう風に思います。なんかこう甘えてる雰囲気が出ているというかね。いやー、いいですね。次いきますよ。いいね。最後は休符を決めてくるんですね。ダッダッダッダみたいな。スタッカートに近いですね。音を切って、こう、グッグッってブレーキが効いてる雰囲気を作り出してるというかね。可愛いんだけどかっこいいみたいなポイントでした。もう一回聞いてみましょう。ほらほらほら、ダラッダラッダラみたいな感じで、グッグッってブレーキ効いてる感じがありますよね。ここは音を切ることによって休符っていうものを作り出してます。トラックとか納豆みたいなちっちゃい「つ」を入れてるんですよね。ちっちゃい「つ」が歌でいうところの休符っていうものになります。次いきますよ。うわ、かっこいい。いろんな表情を持っている。いやー、すごいですね。どんなトレーニングをしているんだろう。一人一個性じゃないですもんね。一人二つ三つぐらい個性を持ってる感じがしますよね。わあ、これはすごいな。もう一回聞いてみましょう。かっこいいね。ほんとかっこいいですね。すいません、さっきからね、歌声分析なのにかっこいいしか言わなくて。もう本当にね、それぐらいかっこいいグループですね。次いきますよ。こう途中で入ったラーみたいな、こうなんかガラガラって音で音を締めるみたいなポイントが何箇所かありましたよね。これエッジボイスっていうテクニックで、ここにですね、仮声帯っていう器官って言っていいのかながあります。咳払いをした時に誰でもね動くポイントなんですけど、これをうまくコントロールして切ないような雰囲気を表現するテクニックなんですよ。そのエッジボイスどこで入れてるか皆さんも一緒に聞いてみましょう。いきますよ。What's real? みたいな、分からせてくみたいな感じで、ここもね合間合間で入ってたと思うんですけど、いや、このエッジボイスの使い方がね凄まじいですね。いや、表現力の限界が見えないですね。まだまだいっぱいねいろんなものを持ってそうな雰囲気がします。次いきますよ。でここでねいい意味でまたね平坦に歌うっていう感じがねものすごいかっこいいですよね。こうクールな感じで歌ってるっていうか、すごい魅力的です。もう一回聞いてみましょう。
なんかこう無表情で歌ってるような声かなっていうふうに思うんですけど、これがまたね、いろんなイメージをかき立ててくれますよね。すごく奥が深い声というか表現というかね、素晴らしい。次いきますよ。最高ですね。いやー、本当にね、魅力たっぷりですね。歌はここで終わりなのかな？あとね、30秒ぐらいあるんですけど、せっかくなんでね、見ていきましょうかね。いきますよ。あ、終わりかな、やっぱり。メンバー全員が歩いていって、終わり？あ、そうだね。なるほどね。いやー、最高でした。以上、花ドロップ歌声分析はここで終了です。いやー、凄まじかったですね。もうね、テンション上がって、もうね、見ればわかると思うんですけど、ちょっとね、テンションが上がりすぎて汗をかいてしまいました。それぐらいね、熱狂させてくれる歌声だったんじゃないかなっていうふうに思います。でも開始1分でね、僕はね、一気に心を持っていかれました。もうね、花、これからも追っていきたいっていうふうに思うんですけれども、ぜひね、皆さん花についてのエピソードだったり、この動画見た方がいいよとか、あとはこのメンバーのここの声最高にかっこいいよとか、そういう風なね、おすすめがあったらぜひコメントで教えていただきたいなっていうふうに思います。僕はね、今回が初見だったので、まだまだね、花について全然詳しくないんですよ。でもめちゃくちゃ詳しくなりたいなっていうふうに思ってますので、ファンの皆様ぜひコメントで花の情報を教えていただけたらなというふうに思います。そしてこれからも全力で花追っていきたいと思います。それでは今回の動画はここで終わりです。動画の内容を気に入ってくださった方はチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ではでは、ボイストレーナーの鶴さんでした。